じゃあちょっと今日熊本さん2人のためにおつまみいけますか。そうですね、ちょっといいんですか、作ってくださるんですか。はい、牛肉赤身はいけますもんね。あ、もう最高っすね。そうですよね、はい、そうそう、赤身はいけるから。わ、すごい、もうそんなガチで。ちなみにお二人は料理する？僕はしないですね。あ、基本的には全く。本気で体作りする時とかは食事制限とかするんで、ちゃんと胸肉料理作ったり。へえ、それ胸肉は、はい、ちなみにちゃんと柔らかくして、柔らかくちゃんと美味しく食べれる。はい、美味しく食べる。嬉しい。ブロッコリーと焼いて。ああ、そうそう、はい、だからこそほんまに柔らかくするということに結構集中するんですよね。そうですね、はい、やっぱ美味しく食べるには。クロさん結構こだわってて、そこ。そう、胸肉とかささみをなんかただただパサパサしてる肉やと思ってる人はやっぱやるほどおりやんか。それ分かってないです。分かってないね、はい、そう。へえー、そうなんです。クロさんはダイエットメニュー食べてないもんね。私は胸肉の味とかがすごい好きで食べるんで、まあ、ダイエットで食べる人のことはあんまりよくは思ってないねんけど、よく思ったり良しやるって言う人でも、美味しく食べてるから、はい、だからそうしてるやつはめっちゃ嫌やねんけど、はい、そうそうそう。ちなみに胸肉を食べる？あんまり食べないかもしれないですね。あ、お店とかね、はい、知らんだけやな。知らんな、まだ。バーンって開けたらめっちゃ吹き出しちゃって、ベッドもう日本酒スパークリングだらけ。人のベッドっすよ。絶対今回大丈夫。せーの、おー、うわー、やっぱね、2個食べたいけど、やっぱ牛肉ってピーマン、野菜もいいですから。あー、ピーマン好き。ピーマン好き、はい。嫌いなものはない？僕、酸っぱいもの、酢の入ってる、酢とか。寿司はいける？寿司はいけます。寿司いける、はい。の質問。寿司あんま酸っぱくない。まあ、寿司は酸っぱいもんとしてるのよ、分からんし。ガッツシ料理じゃないっすね。まあ、つまみってその概念的に言うとね、その酒に合うっていうのもある。レモンサワーにも多分合うと思う。うわ、いい匂い、ごま油。ごま油いいですね。はい、肉はなんかいつも。お肉に塩コショウはね、結構思ってるより言ってもって大丈夫。へえ。俺はそういうの大好きです。めっちゃ味濃いの好きです。味濃いの好きではある。いや、じゃあ辛いんじゃないの。めっちゃ辛いです。くまちゃんはめっちゃ料理好きなんですか？私はあの人のために作るのが好きって感じ。でも久しぶりに人のために作るの。本当ですか？それ光栄ですね。ちなみにこれ毎回聞いて、女性の手料理とかどんな感じ？もうええ久しぶり。久々ですね、お母さん以来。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 お母さん抜きにして。そのお母さん、あんねんね、絶対に。お姉ちゃん以来ですかね。あら、お姉ちゃん、どういうお姉ちゃん？あの、リアルなお姉ちゃん。リアルな。血のつながった。血のつながった。ビビらして帰るっていう。すいません。すごい。あ、めっちゃいい匂い。この時点でもう宅飲みの概念も変わったもんで。そうですね。すげえ。実家とかじゃあやっぱあんま正直帰れてない。そうです、年に1回、2回帰るかぐらいですかね。基本帰るのがお正月なんですよ。あ、なんで実家帰った時に食べるカス汁と、あー、めっちゃわかる。あと、カズノコが、あー、カズノコね。カス汁ってあれ、関西の、ね、ね、でもカス売ってるから、私は1年上京してきたんですけど、作ったりする。あの味がやっぱないというか。そうですよね。お店でもあんまないんで。東京出てきて何年ぐらいだろう。僕は7年目ぐらいですかね。7年8年目。じゃあもうだいぶ東京だ。KP マン。だいぶ。いや、あのこれ、あのもちろん手もちろんちょっと洗ってますし、で、あとあれですね、あのこんにゃくとかもそうなんですけど、手でちぎることで、はい、もう繊維が、あの、はい、繊維がバカになる。バカになる。え、バカになる。なんかさ、はい、手洗ったか、ほんまに手洗います。芯が取れてないんだけど、手洗った芯がインサートでいるんですか。2人が不安やん。洗って大丈夫、洗ってます。僕手でちぎるスタイルなんですね。で初めてや。ピーマンもそうだ。バカになる。繊維がバカになる。もううまそうっすね。そうですね、はい、今日は一応この後は仕事、もうこれが終わりだ。いいね、入れないでって言ってくる。え、
これこのためにハンカチで。うわそう入れないで、嬉しいな普通に入れないでくださいうわ最高ですね。で私はね、濃い味好きって言ってましたね、ほんま、はい、本来ね、濃い味が大好きです。うわ、いい匂い、そう、うん、めちゃくちゃいい匂い、もうつまみっていうか、もう米欲しくなっちゃうから。そうよね、このメニューは今日夜ご飯これだよ、もう嘘でしょ。いや、なんか時間的にだって2人で私、一食になれるわけそっち、よしろ、筋トレしてるのはしてる、うん、そそうですね、ライブ前とか。私も今最近ジム行き出して、そうなんです。一応なんか吉本のマジカルラブリー野田クリスタルさんがやってるクリスタルジムっていうのがあるんですけど、ジム行くこと、と、あとなんかその合間に何したらいいかとか、そうなんですよね。家でできることって言って、まあ、スクワットはしてるんですけど、スクワットしてんねやかも。そう、なんか手ぶらで何もないスペースでできることってあるのかなっていうのが一個気になるんです。何かありますか？もう自重とか最強っすよ、ね、自重、自分の体の重さを使ってトレーニングするっていうのを自重って言うんですよ。あ、まあ、腕立ても自重トレーニングなんですけど、それができなくて、そのあれその類いのやつが全部今のところジムでできてないとか、はいはいはい、腕立てできない、なるほど、なんかこの上にも懸垂ができない、なんかちょっとしたやつでこうやるや懸垂ができない、な何が役に出てるのか。ただただ腕で持ち上げるこっちはできるんですよ。はいはいはい、できてるんですけど、あ一番むずい質問ちゃう。だってプランクとか、プランク、確かにプランク、プランクはプランクは、やらない、やらない、できない、できないとかやらないやらないです。そもそもちょっと完成しましょう。ごめんなさい。わっ、美味しそう。どうですか、これ。うわー、美味しそう。ちょっと誰かの手料理食べるのは久々じゃない、確かに。わあ、この企画良かったな、うん、この企画やっぱなんか何気なくやってるけどみんな久しぶりやってくれるの。いただきます。うまい。味する？うまい、おいしい。わ、本当に米欲しくなる、うん、味だ。レモンサワーに合いますね。あ最高。やっぱ焼肉系は合うからね、焼肉タレとか。ほんまに喜んでる時の笑い方したの、この線が。いやいや、嬉しいよ。いや、今日タコ飲みって感じやん。うん、進みますね。いい、順調にいいですよ。うまっ。飲んでいいですよ。ちなみに、当てやと、そういう時は食べるってこと？お酒飲んでる時とか当てを。まあ、基本、お酒飲む時はもうチートです。あ、基本的に。完全に。当ては何が好き？僕結構漬物とか、あへえ、でも渋いの、いぶりがっこ、クリームチーズ、わあ、いいね、めっちゃ飲み屋やな。確かに、私と同じ飲み屋やってるよ。違うよ、全然違うよな。もしかしたら何が好きやと。なんだろう、なんか臭い系大好きじゃん。臭い系好き。臭い系当たり目とか、噛めば噛むほど系、あ、噛めば噛むほど系、私も噛めば噛むほど系よ。人間がってこと？え、味が、味があるよ。モテたいってことですか、今日？モテたい？モテたい？何は？私の自分は？いや、モテたいというかさ、どうした？こう、宅飲みとかさ、酒飲んでる時ってさ、こう、なんでもない会話が楽しいわけやん。いやいや、結構。いやいや、言わしてや、これぐらいさ。いいやん。BS 吉本を使って、そうやね。表に入れたらいいじゃん。表で言うと捕まるもんな。大丈夫大丈夫、あの、お二人側の人らみんな、あの、こっち今聞いてないけど。大丈夫、聞いてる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 。今二人で飲みに行ったりもするんですか？全然しない。メンバーの中でも好きな方で、お酒が。ちなみになんかお酒で失敗したよみたいなあったりしますか？ありますね。誕生日とかはメンバー全員で毎回集まるんですよ。で、マサの誕生日会だったんですよ、うん、で、それで家でやる、今回はやろうよって言って、マサん家にみんなで行ったんですよ、日本酒のスパークリングがあるから、はいはい、で、日本酒好きなんで、それで乾杯しようってなって、じゃあ俺が温度取りますって言って、ベッドの上にバッて立って、じゃあ、マサイが誕生日なんでおめでとうってバーンって開けたら、
めっちゃ吹き出しちゃってベッドもう日本酒スパークリングだらけ、人のベッドもビッタビタになっちゃって、それでまあ笑いは起きたんですけど、布団捨てざるを得なくなっちゃった。捨てましたね。そうよね。なんでベッドの上に立ったの？まずそこですよね。なんで止められへんかった本当に止めれるって絶対。確かに嬉しくてもうみんなが祝ってくれるのが、うん、こんなのあるけど誕生日に自分家来られるのも嫌じゃない誰かんち行かしてよ。確かに片付け俺しなあかんのかあれベッド行ったってなるよ。え、弁償したの結局買うわっていう買う買う詐欺をずっとえ、その時でプレゼントとかもらったの？まあメンバーから全員から一つみたいな、うん、ちなみにそれ何とか言えるやつ？その年何だったかな。そう、毎年やってるから。それこそ今までゴルフのあのクラブもらったりとか、あセットですげえ何本かセットもらったりとか、金額は結構すごいですね。それこれいつも気になるんだけど、そのプレゼントどうやってこれみたいな解決するの？いろいろ形を変えてったんですよ、うん、僕らも、うん、そのプレゼントのシステム、うん、最初はそれぞれがもう一人ずつがあげるっていうスタイルだったんですけど、はい、で多分それよりみんなで一つの方がちょっといいものが買えるんじゃないっていうところになってから、次はなんかもう正直自分が欲しいもの言った方が良くないみたいな感じになって、確かに確かに確かに、あその前に一回現金も挟みました。いやいやな、いやいや、私現金したい。だって現金の年ってみんな現金じゃないの？渡して帰ってくる。その月だけちょっと豪華みたいな。終わりの年は終わるもんな。で今がそうだよね、たどり着いた。ちょっといいものの時期。はい。ちなみに失敗ではあります？僕マスさんは。うん。それこそ事務所の先輩方に呼んでいただいて、こう一緒にご飯食べたりお酒飲んだり、うん、一緒にすることたまにあるんですけれども、一回直人さんのお家で。じゃあ、さんが、お前うるせえよちなみに、失敗ではあります？僕ですか？マスさんは、うん、それこそ事務所の先輩方に呼んでいただいて、こう一緒にご飯食べたり、お酒飲んだり、一緒にすることたまにあるんですけれども、うん、3代目 J ソルブラザーズの直人さんにプライベートで結構お世話になってて、あのそれこそゴルフ一緒に連れてってもらったりとか、直人さんめっちゃグルメなんでご飯連れてってもらったりとかして、一回直人さんのお家でゴルフの後にそのまま飲んでた時があって、で結構飲んじゃって僕も、直人さんもめっちゃ飲んでて、で直人さん先に寝ちゃったんですよ。でベッド寝室で寝てたんですけど、僕そのゴルフ帰りでその日のプレーに納得いかなくて、もう練習したくなっちゃって、リビングと直人さんの寝室の間の廊下でひたすらゴルフのアプローチ練習をやってた。直人さんが、お前うるせえよって言って何回もすいませんっつって寝るんすけど、やめないんすよでも酔っ払ってるしね気づいたらまたやってて、それはその、はい、廊下が広いということ。いや、ほぼの廊下やったらもうだってもうボコボコやね、今のイメージだとね。え、なんで帰らへんの？マッサーはさ、え、どこで仕込みこれって今直さん寝てるのに、ね、はい、まだおるんで、おんで、すごい家すぎてずっと痛くて記憶なくすことは基本的にやっぱないないっすね、記憶とかなくならないっすね。え、それ最後までレモンサワーで行くんですか？テンパガチとみんなご飯とかの時はずっとレモンサワーで、そう、レが多いですね。ちょっと会えへん料理あるよ、たまに例えば稲庭うどんとか最後なんか食べようって、それか。いやレモンサワーじゃない時あるって思う。いや、そう、合うやつもあるけど、そうそう、例えばイタリアン系ピザとか、例えばそっちの時にピザちょっとワイン、あ、まあ、イタリアンでもいいけど、パスタとか飲めるけど、ワイン飲みたいなとか、そういう時は2つスタイルなんですよ。あー、ジーサースタイルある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 、すげえ。結構僕らのご飯会あるあるで、あるあるっすね。3つ4つぐらいなんかいろいろ種類置いてお酒が強い、そもそもみんな3位ね、お二人と仲良くなるためにもこちらに参りましょう。熊本さんお願いします。お男子まだ入ってちょっとさすがに熊本さんお願いします。男子飲みゲーするねー。ゲームなんだ飲みゲーは。飲みゲー、今回飲みゲーはですね、はいはい、
私が、持ってきました、うん、黒ひげ危機一髪あるやつです。持ってきましたって何、家から公安の方と違う。本当に考えました。いや考えました。ただの黒ひげ一髪じゃないんです。あ、じゃないですか。普通のはじゃないんですよ、はい、なんとですね、超いきますね、はい、ここにあるわけないかな。いい感じになってきました。超飛び黒ひげ危機一発マックス5。おお、すごい、初めて見ました。 いっぱいいる。初めて見ました。だいたい真ん中に1個でおるやつなんですけど、今回ね、この普通の黒ひげじゃなくて黒ひげ、黒ひげ、黒ひげ、やっぱ2本目やばそうだと思ったらやっぱやばいな。むしろこれで終わりなんですよ、もちろん。あ、そう、なるほど。ということで、この5人になって、でしかも飛ぶ力も強なってるんですよ、これ。え、めっちゃ飛ぶ、結構1個も飛ぶよ。そうですね、確かに。さらにもっと飛ぶというか、まあ、普通にね、このままやってもいいんですけれども、ちょっとオリジナルルールで、あ、いいじゃないですか、遊ばせてもらおうなと思います。はい、順番で、まあ、皆さん検査していきまして、はいはい、で黒ひげが飛んだら、うん、はい、この私は4人で協力して黒ひげをちょっとキャッチ、はあはあ、できるかという挑戦をしようかなと思います。協力ね、これは。でもしね、この黒ひげ全員5体キャッチできなかったら、はい、連帯責任で、全員で番組特製の酸っぱいジュースを飲んでもらうという。酸っぱい、そんなん嫌やん。そんなん嫌やん。酸っぱいのダメなんだけど。めっちゃ嫌われるやん。なんか民主王さんとこ行ったらこんなのもさ。あるやん。あの、知らなかった、嫌いって言ってたら酸っぱいのが。めっちゃ嫌いです。ね、めっちゃ嫌いなんすね、はい、ガチ罰ゲームですね。いや、頑張ろう。でも確かに、だから結構飛ぶんでしょ、そもそも。え、チームプレーですよね。チームプレーです。誰かが落としたら負け。そう、全体責任なんで。あー、なるほど。そう、だから、その技と、うん、もちろん来ないですし、全員当たり前よ、当たり前よ。熊本さんも取れなかったら飲むとかね、ルール考案者。確かに、それはもちろん。はい、もちろん。もちろんの話だよ。もちろん飲む。もちろんですよね。はい、それはもちろん。なるほど。せーの、おい、おい、せーの、オッケー。そこはさあ、ダロージ取れたけど、なんで来んのよ。やっぱもう確かにチームプレーなんで。オッケーオッケーオッケー。ちょっと僕黒頑張ります。あ、そうや、だから確かにそれいい。それは白、青も捨てて取られたもんな。オッケーオッケーオッケー。ちょっと黄色、赤カバー、赤メインの黄色カバーで。オッケー、なるほどね。あ、そうしようそうしよう。だから、あの、お見合いだけな、専用に。あの、あれだけ、どっちか行くみたいな。緑と黄色、私も守られていきます、はい、じゃあ、やりましょう。確かに行きます。怖い。いきますね。オッケー、いきます。オッケー。怖い。いきますね。ですよ。せー。俺も準備してくれるか。いきます。せーの。おい。おい。よ。せーの。オッケー。せーの。いやー、なんか来る感じしてもない。怖い。ここ行きますね。はい。行きますよ。せーの。来た。わあ、危ない。ほんまに怖いよ、怖いって感じ。じゃあ、こう行きます、はい。行きますよ。せーの。オッケー。いつも来そういないな。なんかないですよね、あんまり。行きます。せーの。なんか、おー。よし。ふぅー。やってたで。行きます。せーの。おい。おー、結構続いてますね。黒が遠なってきて、しょうがない。一旦マスター。OKOK。で、じゃあちょっとちゃんと決めようね。じゃあ緑な。緑。黄色緑で。僕、青、緑。はい、青、緑です。黄色、緑。そう、いきます。せーの。OK。せーの。OK。やっぱ安心感が。アジのガチやが。いきます。OK。結構、結構続いてます。マジで OK。 マジで OK。 ガチだ。せーの。おい、でも少ない少ない少ない、やばい。そろそろちゃう。いきます、せーの。おー、大丈夫大丈夫大丈夫、絶対来んから、絶対来んから、絶対来んから、大丈夫。うわー、絶対来んから、絶対来んから、絶対来んから、大丈夫。うわー、
めっちゃ来たじゃないですか。めっちゃ来てるやん。めっちゃ来たじゃないですか。ちょっとなんなら僕も安心してたのに。何も来るなよ。ちょっとさ、ダロージ取れたけどさ、なんで来るのよ。こんなドーン黄色。言ってると無理や絶対。いやこれは取れなかったっすよ。これでも取ってない人が全員で罰ゲームか。確かにそうですよね。全員で罰ゲームか。知らないな。罰ゲームお願い。罰ゲームやな。これ知らないわほんまに。みんな取れなかったもん、ね。頑張ろうかみんなでな。チームプレー。連帯責任やから。めっちゃ怖い。めっちゃ飲みゲーやん。何これ。ちょっとみたいなの来ました。ちょっとみたいなの来ました。え？無臭。確かに。怖っ。怖いぐらい無臭。え？え、これが酸っぱいの想像つかないの。せーのでいくわけ。じゃあ乾杯、はい、乾杯、乾杯しましょうね。じゃあ、お疲れでーす。じゃあ朝まで行きましょう。乾杯。乾杯。あーこれ、あーあー匂いに出ないタイプね。あー酸っぱ。何これ。うわでもこれと合わさったらなんかすごいめっちゃいい感じ。レモン話いい感じやってんから。これが何か気になるもん。うん、すごい。これ何やね。怖いね、吉本が作るのも。何かわからないっていう怖さね。確かに。何なのかわからない。何もしてないから。そのチェックはないんですよ。ないよ、これ。そうよ。うわ、でもちょっと面白かったな、この黒ひげ。うわ、悔しいな。あ、もう終わりですか。どうでしたか、お二人、本当に。いや、めちゃくちゃ楽しかったな。本当ですか。ありがとうございます。もうこれ、ええってそれ。喋っとんねん。カラカラんじゃないで。いや、楽しすぎて、ごめんなさい。いやいや、でも、いや、ほんまに、いや、よかった。楽しかったな。嬉しい。もう終わりなんすね。もう、いや、はすぐ誰とでも仲良くなるから、やっぱり。ほんまに。それは、人の手を打たいから、はい、告知あれば、お願いします。バリスティックボーイズライブ 2024BB's Evolution が11月の6日日本武道館にて開催されます。はい、チケットが一般先行発売中ですので皆さんぜひともお越しください。お待ちしております。最高武道館。何したら見つけてくれる？私がとかじゃなくて来たら見つけるってあったもん。ファンやったらファンやった場合いいね。黒ひげ持ってたら多分みんながパッとなってるから一緒に飛ばして最悪。それおもろいですね。ジャンプジャンプ言ってくれる。ということで熊本さん、最後にバレスティックボーイズのお二人にお言葉いただいてもいいですか。はい、はい、言葉いただけるの、まあ、そうです、いつも言最後に何がやっていくの。なるほど、感じでいいみたいな。バリスティックボーイズの2人、次会う時もまたチートデイは私にちょうだいや。じゃあ確かにね、次は私のオリジナルの油菓子を。もうええだろ。作れんのあれ。油菓子って作れんの。すごい手作りの。すごい、すいません、ありがとうございます。また来てくださいということで、よしくまっさんでした。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。お願いしました。楽しかったですね。どうでしたか、岡本さん。いや、初め仕事でこんなにいい感じにやってるんだ。あ、いやいや、今やっぱちょっと寄ってますか。はい。トイレも限界と。まだね、ぜひみんなで飲みましょう。ということで、皆さんも深酒しないように寝ましょうね。はい、また見てー。